はい、おはようございます。よりよりです。今日はね、自宅のガレージから、お届けしています。今日のお題は、2020年、4月現在の、新型ジムニー JB64 の、最新納車状況ということで、皆さんとですね情報をシェアしたいなと思って今撮っています。とその前に今日ね、まだね夜なので、こちらですね、すいません、飲みながらね、やっていきたいなと思いますね。桜カラーですからね、春限定ね。このビールが出る頃には新型ジムに来ている予定だったんですけどね。じゃあすいません、ちょっと先に開けますね。いつもはね金麦なんですよ。ですけどね、今日はねこの動画のためにわざわざね、ちょっと意気がってね缶をね、開けたっていう感じですかね。まずはですね、僕の、契約状況というか、もちろんジムニーをね、契約したんですけれど、2019年の3月17日に、新型ジムニーね、JB64、K の方ですね、を契約しました。グレードは XC のオートマで、色はピュアホワイトパールになります。その時に、言われたのが、大体1年ぐらいじゃないかというふうなね、ことだったんですけれど、1年と1ヶ月とね、少し経ったような感じですね。今日ね、ディーラーの方と、お話ねしたんですけれど、今のところね予定は立っていませんと。今まではなんかコンピューターで、ラインのね、入る予定とかっていうのが分かってたようなんですけれど、今はね、それもね、見れない状態になっているということでした。僕が推測するに、工場がね止まったりとかして、予定が立たないから、できた時が、完成日だみたいなね、そんな感じになってるんじゃないかなとね、勝手にね、理解しているところなんですけれど、先日ですね、鈴木の、お客様相談室の方に、電話をしました。そこでですね、お願いしたことは、部品調達であったりとか、その他の理由で、工場がね、止まるのは仕方がないと。だけれど、ジムニーに関してはもう大幅に、完成が遅れてるわけだから、無理だとは思いますけどね。ジムニーのね、ラインだけでもね、どうにか動かしてもらえませんかと。それが1点と。あとは、目処がね、立たないっていうのが、やっぱり僕としても、やっぱ不安を感じるので、例えば、あなたは、あとね、仙台ね、待っていますとね、自分の前にね、仙台は待ってます。仙台目にね、完成しますと。ですので、もうちょっと待ってくださいみたいなね、そういった、情報をもらえませんかと。もちろんね、お客様相談室に行ったところで、はい、わかりましたっていうふうなね、わけにはいかないんですけれど、返ってきた返答はね、完全な、マニュアルトークですよ。お客様のね、ご意見はお客様相談室として受けたまりましたと。それをね、
まあ、上の方に上げますというか、まあ、そういったね、回答でしたね。まあ期待はしてないんですけどね、言わないよりはまあマシかなと思って言っただけなんですけどね。うん、ただこれパッケージが多分違うだけで中身は同じなんですけどね、うん、やっぱなんかこうなんとなく春を感じるね、ますね、なんかね、大体ね1年ぐらいって考えてたので、車がね来るっていうのはまああんまりこう考えてなかったんですよ。その1年経つまではまあ、1年後には来るだろうみたいなことを考えて、あまりそのジムニーのことは正直考えてなかったんですけど、1年を過ぎてだんだんね、まだかなまだかなみたいなね、いつ来てもいいようにね、今こうやってね映してますけれど、このね、ホーンね、クラクションとかね、あとはねこれなんかね、良さげなんで買いました。IPF のフォグランプね、切り替えれるやつ、ホワイトからねイエローにっていうのが、山に行くんで、山に行くんでって言っても狩猟でね山に行くんで、結構こう暗い時間から行くんですよね。で夜明け日の出とともに山に入るみたいな感じなんで、霧が出たりとかねする可能性があるかなと思ってね、このね、あ、ごめんなさい映ってないですね、切り替えバブルじゃない、切り替え、バルブを買いました。こういうのとかね、あとこういっぱい実は買ってるんですよ。エアコン吹き出しのところにね貼るシールとかね、もうねこういうのをね買うとね、またね余計にこう早く来ないかなっつってなんか思うんですよね。あとねこういうのもね買ったんですよ。じゃあデッドニングね、英文の音楽計画ですよね。あんまりねやりすぎるとドアがね重たくなるのでね、まあ、考えながらっていう感じですけどね、こんな感じでねちょっとやりたいなと思ってね、こういうのもね買いました。で話はね、戻してちょっとすいませんはあすいませんね。でまあお客様相談室とか、ディーラーとかからっていうのは、まあ、特に、まあ、新しいね、情報っていうのはなかったんですけれど、まあ、価格 .com とかの口コミを見てみると、今現在納車されている方はだいたい1年と2ヶ月ぐらい、まあ、14ヶ月ぐらいで納車しているような紙書き込みが見受けられましたね。で今頃っていうか、その今、契約するしている方なんかは、ディーラーからね言われたのが1年半待ちですとかね、まあそういうふうなね、アナウンスとか、あとはね、まあもう未定なんでみたいな、そういったところで、なんか案内されてるようですね。ね、いつになったらね、僕のね、新型ジムニー JB64 がね、来るかわからないんですけれど、まあ気長にね待つしかないっていう風なねところで、終わってしまうんですけれど、僕個人としてはやっぱりそのある程度のそのやっぱり目処が欲しいですよね。これはねやっぱりその、まあ、鈴木の、顧客に対する対応が悪いと、これは僕が契約したディーラーのことではないです、鈴木自体のことを言ってるわけなんですけれど、これはやっぱり鈴木には鈴木にはね、きちんとそういったアナウンスしてもらいたいですよね。通常の車であればいいんですよ。で例えばその1ヶ月納車のところがね2、3ヶ月になりましたとか、そのぐらいならまだしも、もう1年以上経ってるわけですから、
それぐらいね引き伸ばしてる鈴木も異常かもしれないし、ね、そこまで待ってる、ね、僕らね、ユーザーの方も異常なのかもしれませんけれど、ね、僕ね、まあ、こう見えてっていうか、まあ、顔は晒してないんですけど、まあ、別に僕個人としては晒してもいいんですけどね、まあね、でもこんな中年のおっさんの顔を見たい方っています？僕自体は別に抵抗はないんですよ。ただね、うん、僕がね、まあ女の子だったらね、顔出ししますけど、おっさんの顔見てもしょうがないかなと思って、まあね、顔は映してはないんですけど、まあ機会があればね、うん、まあ別に僕は抵抗はないんでいいんですけどね。で、まあいわゆるあれなんですよ、アラフィフなんですよ、アラウンド50ですよね。18歳で免許取って初めて買う新車が今回のジムニーなんですよ。うん、それなのにこんなことになってしまってみたいなところでね、うん、最初で最後のね、新車ね、よっぽどのことがね、ない限りね、一生ね乗っていくつもりでね、契約したんですけれど、とんだね、災難に見舞われてみたいな感じでねなってしまったんですけれどね、まあとにかくここまで来れば待つしかないかなといったところですね。うん、もしね、よろしければね、皆さんのご意見なんかもお寄せいただけたらと思います。ということでね、今回は、2020年4月現在の新型ジムニー、納車難民からね、最新情報をお届けしました。本日もご視聴いただきありがとうございました。たくさんの低評価ボタンお待ちしております。ではまた。